皆さんこんにちは。今日は ACDC ライブ77 78 79、 ACDC がバックインブラックで大ヒットする直前の3年間のライブ音源を集めたコンピレーションアルバム、CD アルバムを紹介したいと思います。これは1990年代のごく初期、イタリアでハーフオフィシャルって呼ばれていたブートレック CD がリリースされた時のものなんで、もの自体はもう20年以上前のものなんで古いんですけれども、いまだにこの3枚に収録されている音源は YouTube などでファンが聴き続けているほどなかなかいい演奏ですね。当時はこういった CD でしか音源を聞くことができませんでした。とても貴重ですね。これらの CD がすごく地味なジャケで、リリースされてますけれども、ブックレットがなかなかいいんですよね。 ACDC ライブ77、1曲目が Let's Have You Rock、 ロッカー、 She's Got Ball、 TNT、 Up To My Neck In You、 Kicked In The Teeth、 She's Got A Jack。これが当時はオフィシャルでリリースされる前だった音源たちが録音されてますね。で、これ1976年のさまざまなデータなんですけれども、レーディングロックス1976とかね、だから1976の CD は持ってないんですが、まあ、多分ブックレットが1976から79まで共通だったんだと思うんですよ。これ見ると It's a long way to the top、 Soul Stripper、 Babe Please Don't Go、 Little Lover、全部 BBC の音源っぽいんで、これも YouTube にありますね。76年の CD はちょっと変えてないんですけども、77年はまあこの CD ですけども、Let's Have You Rock、 ロッカー、 She's Got Ball、 TNT、 BBC コンサートというふうに書いてありますけれども、これは後に日本で、日本オンリーですけども DVD で発売されましたあの音源です。1977年 BBC で検索したら出てくると思うんですけど、あの音源です。1977年の BBC といえばあれですね。で、この B、 これ A とか B とか書いてあるからレコードでも出たんでしょうね。
Up to my neck in you, kick in the seas. She's got a jack. これ1977年の9月、アメリカでのライブの音源なんですけれども、曲始める前にね、ボーン・スコットが、まだリリースしてないけれどもという一言挟みながら始まってます。だから1977年の9月には1978年にリリースするパワーエイジの曲をもうプレイしていたと。早くからもう仕上がってて試してたんだなって思いますね。これはまあアンガスに聞いてみないと分かんないですけれども、まあ、この Up to my neck in you と Kick in the teeth、 結構曲が似ててですね、同じビートで曲やってるんで聴き比べてみてもなんか似た感じの曲だなっていうのは思います。で、1978年もここでついでに紹介してみますけれども、ライブワイヤー、プロブレムチャイド、ゴーンシューティング、バッドボーイブーギー。この4曲は、ボストン、オクトーバー、21。パラダイスシアター、1978年、ボストン、パラダイスシアターの音源ですね。これはすでに、紹介はさせてもらったと思うんですけれども、その音源と全く被っております。で、その後のロックンロールダムネーション、ダウンペイメントブルース、フライングシング、ロッカー、ドッグイートドッグ。この辺の曲はオフィシャルリリースされた、If You Are a Brat, You've Got It って、ライブアルバムと曲かぶってるもの、かぶってないものとありますけれども、あのアルバムから漏れた曲たち、結構、このダウンペイメントブルースなんか、本当ライブバージョン収録してほしかったですよね。パワーエイジっていうアルバムはあまり評価はされませんが、超名盤です。仕上げにもうちょっと時間をかければもっといいアルバムになったんじゃないかなっていう感じがします。ゴーンシューティングなんかもね、レコードバージョンよりもライブバージョンは100倍仕上がってますからね。ライブバージョンのゴーンシューティングはかっこいいです。もちろんレコードバージョンのゴーンシューティングもかっこいいんですけども、ライブバージョンのゴーンシューティングは超名曲ですね。聴いてほしいところです。で、79年のライブは、Bad Boy Boogie, The Jack, Highway to Hell, If You Want Blood, You've Got It, Shot Down in Flames, Sin City, Walk All Over You, Girls Got Rhythm, TNT, Let's Have It Rock. これは、Tucson, アメリカの、これ読み方トゥーソンでいいんですかね、テキサスかどっかの町だと思うんですけど、オクトーバー16 1978のオクトーバー16のライブ音源、これも多分紹介はすでにしてると思うんですけど、それプラス映画になったパリスディセンバー9、映画レッドゼアビーロック、1980年、ボーン・スコットが亡くなった後、
パリの公演が映画になりましたけども、その音源とかぶっています。だからこれを、このアルバムが CD がリリースされた時にはこのパリス・ディセンバー9の収録曲はもうあまりそっちの方で聴けばいいやと、映画の方で見ればいいやという感じでしたけれども、だからこの CD シリーズ1976 1776から79までのシリーズの CD の中でやっぱメインは私はこの1978年ローエレクトリファイングパワー、なんて読むんですかこれ、わかりませんけれども、この1978年の音源のダウンペイメントブルース、ゴーンシューティングあたりがこのシリーズのメインなんではないかと思います。これ多分当時の雑誌かなんかコラージュしてますけど、よくできてますよね ACDC、 今はなきボン・スコット、アンガス・ヤング、We've left the outrage behind。 コンサートのチケットの値段とかも全部当時のポスター、レインボーシアター、1978年は、グラスゴーのライブ、ここにもありますけれども、グラスゴーのライブももちろんなんですけれども、BBC、同じく BBC の番組で Rock Goes to College っていう、これも YouTube で検索してもらったらありますけれども、Rock Goes to College、あのライブは最強ですね。BBC のスタッフ、音の取り方がめちゃくちゃうまいし、やってる ACDC のメンバーも油が乗り切ってるし、見に来てる、まあ、グロックゴーズカレッジっていうくらいですから学生なんでしょうね、すごくノリのいいみんなが密集して、なかなかの映像ですよ。あれはあれは必ず見てほしいですね。Rock Goes to College で検索すると YouTube 上にあります。このボーン・スコットの怪しさ、この前傾姿勢で何かを睨みつけるように歌ってますけどね。うん。78年の ACDC、まだボーン・スコットが生きてる頃なんで、ボーカルはボン・スコットです。かっこよすぎますね。ボン・スコット時代のライブ映像が堪能できるこの CD で、私は、ボン・スコット時代のライブ音源を楽しみましたけれども、今では検索すればいくらでも出てきます。幸せですね。 ACDC の昔の音源ですが、ライブ音源聞いてみてください。以上です。